過去から現在にかけて J リーグでは多くの外国人選手がプレーをしてきました。その中でも近年ではヴィッセル神戸の外国人選手の補強が話題を呼んでいます。そこで今回はヴィッセル神戸に来た海外の超有名外国人選手を紹介します。過去にそして現在も現役でプレーしている超有名外国人選手をご紹介しますので、この動画をご覧になっている方も知っている選手が多いのではないでしょうか。まず簡単にヴィッセル神戸について少しご紹介します。兵庫県神戸市をホームタウンとして活動しているヴィッセル神戸は1997年に J リーグに加盟したクラブです。過去に J2 リーグへの降格も経験しましたが、現在は J1 リーグにて優勝を目指しています。2014年から楽天グループ株式会社がヴィッセル神戸の運営会社の株式を全て取得し、ここから少しずつ大型補強への準備を整えていきました。過去には元日本代表の三浦知良、宮本恒康、大久保嘉人らが在籍しており、現在も大迫勇也など日本サッカー界を代表する名選手が多数在籍しています。それではヴィッセル神戸の有名外国人選手を見ていきましょう。世界を代表するある一人の選手がヴィッセル神戸でプレーをしました。ミカエル・ラウドルップはデンマーク出身の攻撃的なプレーを得意とする選手で、ヨーロッパのビッグクラブで活躍してきた選手です。ラウドルップは優れたテクニックを駆使して自らゴールを決める一方、多くのゴールチャンスを演出するラストパスの名手。イタリアセリエ A のラツィオとユベントス、そしてスペインリーガエスパニョーダのバルセロナとレアルマドリードでプレーをし、多くの勝利と優勝を勝ち取ってきました。デンマーク代表でもキャプテンとしてチームを引っ張り、1986年ワールドカップメキシコ大会、1998年ワールドカップフランス大会に出場し、攻撃の一角を担う大活躍。そしてデンマーク代表での最大の功績は、後に名古屋グランパスに所属したストイコビッチ擁するユーゴスラビアの代表で出場して優勝したユーロ92年大会でしょう。超攻撃的なチームであったデンマーク代表はダニッシュダイナマイトの愛称で世界から注目を浴びていました。1996年に当時ジャパンフットボールリーグに所属していたヴィッセル神戸に入団することを決めたラウドルップ。入団時に、神戸には市民が誇れる素晴らしいチームが必要です。それが神戸復興の助けになればと思います。とコメントを残しチームに加入します。世界から注目されたラウドルップの神戸移籍はチームに大きな力をもたらします。ラウドルップ加入後、チームは勝利を重ね、特に前線でコンビを組むことになった中島明宏は非常にいいコンビネーションを見せてたくさんのゴールを記録します。ラウドルップ自身はデンマーク代表のワールドカップ予選出場のためにチーム活動から離脱することもありましたが、最終的にはヴィッセル神戸の翌年 J リーグ昇格に大きく貢献。そして翌年1997年シーズンもヴィッセル神戸の選手として J リーグデビューを果たしましたが、シーズン開幕早々に負傷してしまい、怪我の影響でそのまま退団することになってしまいました。約2年と短い在籍にはなりましたが、震災から復興を目指すチームに加入したラウドルップの姿勢は多くの人に勇気と感動を与える結果になったといえます。現役引退後は指導者の道を歩み始め、デンマーク代表チームのコーチを経験し監督業へ。デンマーク、スペイン、ロシア、イングランドのクラブチームの監督を歴任し、主に現場からサッカー界への貢献を続けています。2017年に衝撃的な移籍ニュースが発表されました。元ドイツ代表のルーカス・ポドルスキのヴィッセル神戸に入団、世界各国から注目される移籍報道でした。ポドルスキはドイツ出身で地元 FC ケルンの下部組織からトップチームに昇格してプロデビュー。各世代別ドイツ代表の常連でもあり、若い頃から世界の注目を浴びてプレー。爆発的なスピードと強靭なフィジカル能力でチームの勝利に貢献し、得意の左足から放たれる強烈なシュートで多くのゴールを奪う豪快なプレースタイルで人気を集めます。しかしピッチに入ると感情を表に出すことが多く、怒りをあらわにした形相で審判や相手選手に詰め寄ることも少なくありませんでした。ユーロ2008年大会、2012年大会、2016年大会、ワールドカップ2006年ドイツ大会、2010年南アフリカ大会、そして優勝を果たした2014年ブラジル大会参加と、ドイツ代表チームでも多くの功績を残してきたポドルスキ。FC ケルンでプレー後には、ドイツの強豪バイエルン・ミュンヘン、イングランドの強豪アーセナル、トルコの強豪ガラタサライでプレーした後に神戸へ入団を果たします。なぜ日本の神戸を選んだのかとマスコミは様々な憶測をします。入団に対して神戸が巨額の移籍金を支払ったから、トルコでのプレーがうまくいかなかったからなど様々な事情があるようですが、本人の口から細かな状況説明はありませんでした。シーズン途中加入となったポドルスキは入団当初から出場機会を得ますが、なかなかチームの勝利に貢献できず苦悩の日々を過ごすことになります。翌年2018年からはキャプテンを務め、同年に加入したイニエスタと共にチームを引っ張る活躍を見せますが、怪我や病気から途中離脱も少なくなく、2019年シーズンを最後に神戸を退団することになりました。しかし2020年元日に行われた神戸での最後の試合、天皇杯決勝の対鹿島アントラーズ戦に先発出場。神戸の1点目につながるクロスボールを供給するなど、チームの初タイトル獲得に大きく貢献。天皇杯優勝を決め上げとして笑顔で神戸を離れることとなりました。現在は自らのルーツを持つポーランドのグルニクサブジェで現役生活を続けています。ヴィッセル神戸にやってきた直近の有名外国人選手といえば、イニエスタを思い浮かべる人も多いかと思います。
2018年にワールドカップで優勝を決める決勝ゴールを決めた選手がまさかのヴィッセル神戸に加入。元スペイン代表のアンドレス・イニエスタのヴィッセル神戸入団はポドルスキの移籍に続き世界から注目を浴びたビッグニュースでした。2002年に当時トップチームの監督であり若手抜擢の手腕に定評のあるルイス・ファンハール監督に見出されプロデビュー。想像力豊かなパスセンスで攻撃のタクトを振るい、変幻自在のドリブルで敵陣へ侵入するイニエスタのプレースタイルはバルセロナの様々な監督から重宝されました。代表チームでも攻撃の中心となり、ユーロ2008年大会、2010年ワールドカップ南アフリカ大会、ユーロ2012年大会と世界主要大会3連覇にも大きく貢献。そんな世界のスーパースターが2018年に16シーズンプレーしたバルセロナから神戸へ移籍します。イニエスタはヴィッセル神戸に決めた理由は非常に興味深いレベルであり、プレイヤーとして信頼してくれたからですと入団時に話しています。余談ですが、奥様のアンナさんとイニエスタがくっつくきっかけになったのがバルセロナの日本ツアー時に乗った ANA の飛行機だったようで、そういった部分でも日本との運命を感じているのだとか。また神戸のオーナーである三木谷博史が直接交渉していたとの話もあり、オーナーの手腕が光った移籍でした。2019年シーズンからキャプテンに就任し、チームを引っ張る立場になったイニエスタ。2020年元日に行われた天皇杯優勝、同年2月のゼロックスーパーカップ優勝と神戸のタイトル獲得に大きく貢献します。現在も神戸に在籍しており、神戸の J リーグ初優勝への原動力になることを期待されています。同チームゴールキーパーイークラヒロキのイークラチャレンジにはイライラのご様子。イニエスタさん、ようこそ日本へ。2023年までの契約ということで、イニエスタのプレーを見れる期間はそれほど長くなさそうですね。神戸は優勝を狙うため、さらにワールドカップとユーロで得点王に輝いた選手を獲得します。元スペイン代表のダビド・ビジャが2019年シーズンからヴィッセル神戸の選手として入団することになりました。スペイン出身でバレンシア、バルセロナ、アトレティコ、マドリードと数々の強豪クラブでプレーしてきたビジャ。右左と両足ともに遜色なくプレーすることができ、シュートセンスもポジショニングセンスも抜群。スペイン代表歴代最多得点記録保持者でもあり、イニエスタと共にスペイン代表チームの攻撃を支えてきた選手でした。神戸に移籍を決めた理由を聞かれ、自分に対する愛情を感じたことが一番の理由なんだと話したビジャですが、2019年ビジャが41歳の時に推定年俸は3億5000万円ということで、引退前のお金稼ぎの可能性もありますね。バルセロナで共にプレーしたイニエスタと共に攻撃陣を引っ張ったビジャ、在籍は2019年シーズン1年のみでしたが、28試合出場13ゴールを記録。最後の出場は2020年元日に行われた天皇杯決勝、優勝をピッチ上で味わい、これが現役最後の試合となりました。現在はアメリカでクラブのオーナーを務めている傍ら、 DV7 という自身のサッカースクールを世界に展開し、ピッチから離れていてもサッカー界への貢献を続けています。2021年8月に元日本代表フォワード大迫勇也、武藤義典と共に入団を果たしたスペイン人フォワードがいました。その名はボージャン・クルキッチ。ボージャンはバルセロナの下部組織出身で、若干17歳でトップチームデビュー。リオネル・メッシが樹立したバルセロナのクラブ最年少得点記録を更新した若き才能あふれる選手でした。高いボールコントロール能力を持ち、スピード豊かなプレーを得意とするボージャン。イタリアセリア A のローマや AC ミラン、オランダのアヤックスやイングランドのストークでのプレーを経て、2021年に神戸へ加入します。神戸への加入について、クラブが興味を示してくれたのが大きかったと語り、日本に来てプレーするチャレンジにモチベーションを感じたとも話しています。そしてイニエスタや武藤など過去にチームメイトだった選手の存在も大きかったと話しており、この状況を作り出した神戸フロント陣の手腕がうまかったと言えるでしょう。しかし日本でのプレーは怪我との戦いとなってしまったボージャン。2021年は負傷により6試合1得点でシーズンが終わり、2022年は14試合出場得点なしで再度負傷により長期離脱。その後契約満了に伴い神戸を退団することになりました。バルセロナで共同したイニエスタとのプレーを楽しみにしていましたが、非常に残念な結果になってしまいました。現在は無所属となっており、新たなチームでの活躍が期待されます。いかがだったでしょうか。大型補強により神戸は2020年に天皇杯優勝と初タイトルを獲得することになりました。やはり世界各国の代表経験者がチームに加入することで大きくチーム力を伸ばすことに成功したのでしょう。今後も有名外国人選手が J リーグにやってくることを期待したいですね。皆さんの記憶に残っている選手、または特集してほしいチームはいますでしょうか。感想やリクエストを募集していますので、コメント欄で教えていただけると嬉しいです。それではまた。